彼の名は中二君。今回はインドネシアの楽園の地バリ島へ向かう。陸路では行けないのでスラバヤの空港を目指す。今回は国内線なのでラウンジは利用できないというちょっとした残念感。LCC の飛行機は足元ギリギリのスペースでまるで足が縮んだ気分だ。バリのホステルはリゾートエリアにあるだけあって外国人がたくさん泊まっている。カプセルタイプを選んだがどうやらここも普通のホステルだったようだ。ロビーでは働いている女性もおりノマド生活を楽しんでいるようだ。中二君の大冒険バリ編がスタート。特に興味があるわけではないがとりあえず噂のビーチを一目見ておくことに。取れたてのココナッツを観光客に売りつける準備は整っているようだ。残念ながら中二君の目にはただの濁った海のビーチとしか思えない。しかし波の音だけは心地よい。そして思ってた以上に観光客は少ない。というか全然いないぞ。バリの未来が心配だ。ほんの数人がサーフィンを楽しんでいる。砂浜を歩いていると砂で作られたお城を発見。暇なやつもいるもんだがクオリティはなかなかのものだ。日本の皆さん、ここはクタビーチ。12月のバリ島で人気のないリゾートビーチです。コンビニで市場調査をしたらスラバヤよりはるかに高い価格で商品が売られていた。ホステルのロビーで一服タイム。夜は馬車まで発見。今宵の飯はミーゴレン。翌日も天候に恵まれ別のホステルに移動。前回のホステルとほぼ似たような作りで新鮮さは特になかった。
唯一のメリットは地元民が通うローカル食堂に近いという利点がある。YouTuber としてこの迷い犬を自分のチャンネルで紹介する中二くん。夜もまたセレクト式の食堂でドカ食いを決行。これは何なのか最後まで分からなかった。中年太りを防ぐために旅行期間中もジムにはしっかり通う。残念ながらこのジムは過去一番の汚さだった。それにもかかわらずジム内は盛況。ジム終わりにはプロテイン代わりに炭水化物を摂取。麺料理ということで元ラーメン屋店長の中二くんの目が光る。爆食炭水化物オンパレードはまだまだ終わらない。次のお店ではパンケーキを注文。夜遅くにこんな食べ方をしていると視聴者からアンチコメントが来そうだ。野良猫にパンケーキを分け与えるも何とする。野良猫の分際でグルメなやつだ。インドネシア滞在中にすっかり虜になった ST をコンビニで購入。最後の締めはチキンウィズライス。健康に全く配慮しない食事メニューだがやっぱりうまい。インドネシア最終日ランチはナシゴレンを食べる。もうしばらく食べれないかと思うと切なさがこみ上げる。こちらの ST も悔いのないようにたくさん飲んでおく。未練タラタラの中二くんは夜もナシゴレンに決めた。このお店で撮影許可が下りたので秘伝のナシゴレン200円の作り方を公開する。調味料のアシスト役と鍋を振る係の絶妙なコンビネーションが必要なようだ。ジャワスタイルのナシゴレンが完成。ナシゴレンは実はたくさんの種類があるのでぜひいろいろなタイプを試してほしい。この日の食後もどら焼きのようなパンを買って終える。また会おう諸君。